突然、全世界の日常を奪ったあのパンデミック発生から2年が経過した2022年。この年、藤井風がライジングサンロックフェスティバルで見せたパフォーマンスは間違いなく伝説として語り継がれるべきものです。僕自身、このライブをストリーム配信で見て衝撃を受け、それ以来藤井風は心からリスペクトする特別な存在になりました。この動画では、このライジングサンロックフェスティバル2022における藤井風のパフォーマンスを全力で振り返ります。このライブがなぜ伝説なのか、その感動を共有するために当時の状況から今一度思い出してみましょう。ライジングサンロックフェスティバルは毎年北海道で行われている日本を代表するロックフェスの一つです。2020年、2021年とコロナで2年連続中止を余儀なくされ、フェスを主催する株式会社ウエスが2022年にかける思いは格別なものがあったに違いありません。ライジングサンのツイッター公式アカウントは2022年の元旦、ライジングサンロックフェスティバル2022が8月12日、13日の2日間、3年ぶりに行われるとツイッターに投稿しました。そして4月28日には早くも第1弾アーティスト20組が発表されます。さらに5月19日、第2弾アーティスト8組を発表。ここまで決まったアーティストは28組。バウンディ、キングヌーなどのビッグネームが顔を連ね、音楽ファンの期待感は嫌が上にも高まりました。しかし、本番まであと1週間となった8月5日、不穏な空気が流れ始めます。ビッシュがアイナ・ジ・エンドのコロナ感染により急遽出演がキャンセル。さらにその3日後、8月8日には金子綾乃が同じくコロナ感染により出演キャンセルとなりました。出演キャンセルの連鎖、当時の運営スタッフの心情を考えるだけで胸が痛くなります。しかし音楽の神様は無慈悲でした。いよいよ開催の前日8月11日夜21時に驚きのニュースが立て続けに発表されます。バウンディ、コロナ感染により出演キャンセル。常田大輝、コロナ感染によりキングヌーも出演キャンセル。間違いなく今回の目玉だった2組のキャンセル。しかしその衝撃のニュースも霞むほど次の一報に音楽ファンが騒然となります。まさかの藤井風出演決定。タイムテーブルはバウンディが出演するはずだった深夜0時30分からの枠でした。出演キャンセルばかりが溢れていた当時、このサプライズはかなりインパクトがありました。藤井風ファンを中心に騒然となるネット界隈。しかもさらなるサプライズがありました。8月13日、藤井風出演当日16時に公式からのツイート。まさかの YouTube 生配信急遽決定。これは本当に驚きました。そんなことが可能なのかと。実はこの1日前まで今年は生配信等はございませんと公式が何度もアナウンスしていたのです。フェスからのライブ中継となると、それなりに予算もかかるし、準備期間も必要なので、正直このニュースも個人的には藤井風参戦と同じくらいの驚きがありました。この一連の流れに関わる人々の熱量を感じて、この配信は絶対見ないと思わせるものがありました。果たしてどんなステージになるのか。出演決定から本番までわずか2日半。お盆の真っ只中ということを考えれば、移動の航空券すら確保は簡単ではなかったはずです。過酷な条件とはいえ、藤井風であれば、この状況でも1、2曲、バウンディの曲をやってくれるのでは、そんな期待感がありました。そして深夜0時45分、予定より15分遅れで、いよいよ藤井風のライジングサンが幕を開けました。およそ20万人が視聴したと言われるストリーム配信。この時僕も固唾を飲んで配信画面を食い入るように見つめていました。ゆっくりとステージ中央に歩み寄ると深々とお辞儀をする藤井風。まるでクラシックのコンサートのようなその佇まいがとても印象的でした。そしてピアノに歩み寄りますが、ピアノには座らずマイクだけを手に持ち、立ったまま耳馴染みのあるメロディーを口ずさみます。まさかの1曲目からバウンディ。彼の代表作踊り子の印象的なリフレイン。アカペラでの歌い出しは藤井風が絶対音感の持ち主だということを示しています。そしてピアノを伴い A メロを歌い始めた直後、大きく歌詞を間違ってしまいます。どっかに
置いてきたようなことが二つ泣いているけど、これはおそらく緊張によるものだと思います。思わず苦笑いを浮かべた後、緊張がほぐれてスイッチが入ったように見えました。藤井風のピアノ弾き語り全般に言えることですが、さりげなくコードの改変を織り交ぜてはいますが、トータル的には原曲に忠実なコードワークだと言えます。踊り子が終わり、拍手が鳴り止まないうちに恋風に乗せてのイントロを弾き始める藤井風。まさかの2曲続けてバウンディ。まるで数週間前から準備していたかのようなセットリスト。準備時間の短さを考慮すれば、どう考えても新しい曲を仕上げるのは2曲程度が限界だと思っていたので、いきなり冒頭でその2曲を演奏してしまったのは驚きでした。この時はまだ藤井風がそんな常識に収まる器ではないことを知りませんでした。恋風に乗せてが終わり、藤井風がマイクを握って立ち上がった時にはさすがに MC が来るだろうと思ってましたが、そんな浅はかな推測はまたあっさりと覆されました。アカペラで歌い出したのはナポリ。3曲目もバウンディの楽曲。もはや自分の常識では予測不可能な展開になってきました。Very soft flight 僕ら、この曲のフックでもある円と書いてベリーと読ませる印象的なリリックからの歌い出し。この曲のキーは B メジャーですが、藤井風は半音2つ分下げた A メジャーで歌唱しています。バウンディはもともと藤井風よりかなり音域の高いボーカルですが、ここでのキー変更には別の意味もありました。曲の終盤に差し掛かった頃、メドレーのように間髪入れずに、そのまま4曲目、東京フラッシュに移行したのですが、東京フラッシュもキーが A メジャーだったので、この接続が非常にスムーズでした。おそらくそこまで考慮してのキー変更だったと思われます。藤井風の曲のつなぎ方のうまさはアマチュア時代から天性のものがあると思いますが、その本領発揮といった感じでした。結局、冒頭から MC なしでバウンディの曲を4曲。選曲も構成も完璧でした。準備期間の短さを考えれば、この時点ですでにありえないセットリスト。しかし、さらなるサプライズがこの後待っていることを、この時はまだ知る由もありませんでした。そして満を持して MC に入りますが、この時の第一声はある意味一番の衝撃だったかもしれません。どうもバウンディです。これには不覚にも爆笑してしまいました。この絶妙な間と言い方。この時藤井風というアーティストの真の魅力を理解したような気がします。そしてこの MC ではバッタとの遭遇ハプニングというのも起きています。話をしてる最中、マイクにバッタが登ってきて、藤井風が思わずすげーと感動しまくる場面。うわ、すげー、すげえ。おー、飛んだ。バッタは東京フラッシュ演奏中の終盤には、すでに藤井風の左肩に移ってました。演奏が終わって藤井風はピアノから立ち上がり MC を始めたのですが、なぜかその間もバッタは立ち去ることなくずっと藤井風の体に留まり続け、 MC が始まった際には左肩から右肩、さらに右肘付近に移動。しかしここで藤井風はマイクを右手から左手に持ち替え、客席に向かって右手を振るというまさかのアクションに出ます。右肘付近にいたバッタにとっては危機的状況と思われましたが、しかしその30秒後、どういうルートをたどったのか定かではありませんが、見事にマイクの上に登場しました。結局このバッタは1分40秒近く藤井風の体に留まり続け、ついに藤井風に気づいてもらうに至ったのです。何事も諦めないことの大切さをこのバッタに教えられた気がします。この後、自身のデビュー曲、なんなんを演奏したのですが、その時の MC も印象的でした。申し訳ないんですけど、僕のデビュー曲の方もせっかくなので、さらっと聴いていただこうかなと思います。
自分の曲を演奏するのに申し訳ないんですけどと謝るアーティストを初めて見ました。本人はこのステージを自分のステージとは1ミリも思っていないことがわかります。バウンディを見に集まった聴衆を自分が代わりに全力で楽しませるというスタンスに徹したパフォーマンス。なんなんの演奏はテンポが速かったように思います。2コーラス目をまるっと省いた短縮バージョンだったので、全体的な尺の問題もあったのかもしれませんが、ドライブ感があって、個人的にはこのテンポ好きでした。MC を挟まず、続いて帰ろう。この選曲は個人的に嬉しいものでした。この曲も明らかにテンポが速かったです。2コーラス目の B メロ、ピアノが16分で刻むのですが、テンポが速い分演奏が大変だったはずなのに余裕でこなしていてさすがだなと感じました。それじゃまたね、国道沿い前でばっかり続く街の喧騒しめに一人行く。冒頭のバウンディ4曲も驚きましたが、ここからさらなる信じられないサプライズ展開を見せます。これからはほんまなら Rising Sun Festival に立つ予定だったのに、これまた流行りの病で立てなくなった方たちのカバーを少しやりたいんですけれども、今回のライジングサンで出演キャンセルとなったバウンディ以外のアーティストたちのカバー。こんな発想が出てくること自体が衝撃でしたし、それを実際にやってしまうことがさらに衝撃でした。1曲目はキングヌーのバイナル。この曲紹介の中で非常に注目すべき発言がありました。代わりに大々用のもう一昨日ぐらいに決まったけん、全然昨日いざ練習したらもうめちゃくちゃ難しくてびっくりした曲をやるんですけど、これから藤井風がカバーに関してこんな弱音を吐くのはおそらく最初で最後でしょう。ボッケ難しいと思わず岡山弁が出てしまうほど心からの本音だったのでしょう。とても貴重な発言だと思います。この曲がなぜそこまで難しいのか、なかなか伝わらないと思いますので、少しだけ解説したいと思います。おそらく多くの人は、藤井風ほどのピアノの達人であれば、この程度の曲は普通に弾けるのではと感じたのではないでしょうか。実際、技術的にはそこまで難しい曲ではないです。この曲の難しさを端的に言うと、ギターという楽器に特化して作られた曲なんです。具体的にはイントロと A メロに共通で出てくるリフの後半部分、コードが半音ずつ上がっていくところです。ここは特定のボイシングでギターで弾くから成立しているんですね。コードを普通に弾いても意味不明な音楽になってしまいます。常田大樹がギターで作曲した曲には何曲かこういうギターじゃないと成立しない系の曲があります。そんな曲を藤井風がどう克服したか、ちょっと音で聞いてみましょう。例のリフの後半部分、非常に力強く雑な感じで弾いているのがわかると思います。これわざとこう弾いています。わざと雑にミスタッチすることでギターのノイズ成分的なものを再現しています。解決方法としてはかなり力技ですが、これは文句なしの名演だと思います。本当に素晴らしい演奏でした。このステージでのハイライトだったと思います。観衆の拍手も一番大きかった気がしました。Rising Sun に立つ予定だったのに立てなかった方シリーズコロナメドレーということでなら金子綾乃さんの曲をこれもリスペクトするシンガーの方ですごいどれをやろうか迷ったんですけど、祝日。こ
の曲僕は知らなかったのですが、かなり刺さりました。素晴らしかったです。藤井風は割とカバー曲でも自分なりの歌い方を貫くタイプだと思うんですが、この曲はかなり元曲の歌い方に寄せているのがとても印象的でした。おそらくこの曲にはこの歌い方以外ないと判断してのことだと思います。お腹が痛くなったらお腹が痛くなったら手当てをしてあげる手当てをしてあげる。続いて、ビッシュのオーケストラ。本当に出演キャンセルしたすべてのアーティストのカバーをやってしまいました。この曲も僕は知りませんでしたが、疾走感のある曲でカバー向きだと思いました。最後、あの空だけというリリックで空を見上げながら歌う姿が印象的でした。なんてあの空だけ水分補給の後、非常に美しいピアノの導入があり、何が始まるかと思っていたら、ひらりでした。しかしサビに入ったところで藤井風の喉が限界を迎えます。高音部のファルセットが思いっきりかすれる状態。捨ててくよここまでもここまでもサビの後半になるとファルセットが全く音にならなくなってしまいました。どこに探して本人は悔しかったかもしれませんが、見ていた観客にとっては感動と感謝が同居した場面でした。出演が決まってから2日と13時間の間、彼がいかに限界までハードワークしてきたかの何よりの証だと思います。さらにこの時深夜の1時半、喉にはあまりにも過酷すぎました。ラスト、ピアノの叩きつけるようなグリッサンドには歌えなかった悔しさをぶつけていた気がしました。最後の曲となってしまいました。なんかほんまに人生いろいろあるけど、まあ昨日よりも今日少しでもいい人間であろうとか、少しでも優しい人であろうとか、努力一応しながら僕は生きてます。全然すっごい失敗することもあるし、今日めっちゃ最悪やったみたいな日もあるんですけど、それでも少しでもいい人間であろうと努力すること、姿勢そのものがだけで十分なんかなと思うんで、みんななんかいい人間になって幸せになることを諦めんでほしいし、これからもほんまに今いろいろあると思うけど、ぼちぼちお互い頑張りましょうやそういうような曲をやってお別れにしたいと思います。旅路という曲です。喉の調子が気がかりでしたが、しっかりフルコーラス歌い切りました。ラスサビではファルセットを避けて全て地声で歌ったために、むしろ迫力のある素晴らしいエンディングとなりました。あなたに返すだろうとはなる光の中、すべてを愛すだろう。ここで最後のサプライズが。ごめん、最後の曲じゃ言ったんだけど、もう一曲だけどうしてもちょっとこういうのは観客にとって嬉しいですよね。結局最後の最後はフェス終わりにふさわしすぎるナンバー、祭り。
みんなで踊るということで、ピアノ弾き語りではなくカラオケを使用しての歌唱でした。深夜0時45分から約50分間、全12曲中7曲がこの日のためだけのカバー曲でした。改めて強調しますが、いくら藤井風でも1日で新曲7曲仕上げるのは不可能です。ではなぜ不可能を可能にできたのか、考えられる仮説は一つだけでした。それは藤井風は今も YouTube 時代と同じように日常的に他のアーティストをカバーし続けているというものです。調べてみるとあっさりと答え合わせができました。2022年1月2日に藤井風 YouTube チャンネルで寝そべり紅白と題したライブ配信がありました。その時演奏した楽曲の中にビッシュのオーケストラ、バウンディの踊り子、キングヌーの白日が含まれていたのです。一見奇跡に見える偉業も結局は日々の地道な鍛錬が可能にしているという、そんなシンプルな事実を改めて痛感しました。特筆すべきはキングヌーカバーで、もし南極のバイナルではなく白日を選んでいればはるかに楽に準備できていたでしょう。しかし藤井風はそうしませんでした。どんなに苦戦しても一度決めた曲をやり遂げる、そんなプライドを感じました。藤井風はこのライジングサンロックフェスティバル2022に急遽出演を果たしたことでフェスの運営スタッフを救い、出演キャンセルしたアーティストたちを救い、そして何よりフェスに参加した全てのオーディエンスを救いました。コロナ禍という異常な状況だったこともありますが、一人のアーティストがこれほど一途に観客に奉仕する姿勢を体現したライブは歴史上ありませんでしたし、今後ももうないと思います。これこそがこのライブが伝説として語り継がれるべき理由です。こうした音楽の様々なトピックについて、音楽コミュニティ極みでは月4回のライブ配信の中でいろんな曲を実際にかけながら語っています。このチャンネルのメンバーシップに登録いただければ誰でも参加できますので、皆様のご参加をお待ちしています。音国堂でした。